斉藤京子6月19日から2022年1月2日は日本の民謡歌手。秋田県北秋田郡栄村をまれ。本名は斉藤京子。餌潮岩家の名人であった父、二代目大船、重三郎と民謡歌手の母、バコアオシライトとの間に生まれる。両親と共に巡業で各地を回り、4歳の時、函館で、 初舞台を踏む。秋田、東北を中心に、全国の民謡を手掛け、さらに、歯歌小歌などの俗用や、ご当地ソング、舞踊歌謡と、レパートリーも幅広い。1953年、17歳の時コロンビアから、新担闘節、モミスリウタタでデビュー。20歳で、キングレコードに移籍し、女白虎隊、ああ川中島などをヒットさせる。 同じ年、父の弟弟子でもあった、三橋道也とデュエットした、お花ちゃんが大ヒット。ユーモラスな東北弁の歌詞が全国で愛称された。1981年の後藤俊夫監督の映画、またぎへの出演や、フジテレビ、ライオンのいただきますにレギュラー出演するなど、歌手活動以外にも、活動の幅を広げた。2018年11月に、 脳卒中で倒れ闘病生活を送っていたが、2022年1月2日22時43分、肺炎症候群のため、東京都内の病院で死去。85歳没。ありがとうございます。